こんにちは、かっちゃんです。今日はウェルシアに海外グミが大量に売ってたので紹介していきたいと思います。なんと1、2、3、4、今回買ってきたのは4種類だけど、今回買ってないのがアイボールグミと目玉ゼリーが買ってませんね。アイボールね、お家にあると思って買ってこなかったんですけど、なくなってました。なので過去の動画載せます。どうぞ。松木代でね、この目玉グミを見つけたので紹介していきます。550円でした。すごい綺麗な目、こんなにもいろんな色がありました。食べたいと思います。ちょっと小さいですね、スカスカなんかこんな感じで開けます。両方にこういうのついてる。ほっ、滑る口かな。はい、こっち本物、こっち偽物。もうただ持ってるだけだけども、この柔らかさわかるよね、本物の。こっちちょっとね、弾力あります。大きさもやっぱ違いますね。ではいただきます。久しぶりだから本物から食べます。うん、やっぱ色によって味違うかも。何味かはやっぱ分かんない。酸っぱい味もね、何味か分かんなくて酸っぱくてふにふに。偽物いきます。うん、あ、中身のシロップ見せませんか。美味しい。ちょっと画像載せるんですけど、この僕が大好きなフルーツグミと同じ味してる。メーカーが一緒なのかな。めっちゃ美味しい、一番美味しい今回の中で。ちょっと中のシロップ見てみます。ほんとね、トロンってしてて美味しい。目のとこがね、トロンとしてんのかな、これ。ちょっと目食べてみるね。うん、みずみずしい感じのグミというか、シロップはこんな感じです。いちご味だ。うん、プニプニってしたグミで美味しい。味も甘すぎなくて美味しいし、こちらも偽物の方が美味しいです。めっちゃ美味しい、これおすすめです。そして目玉ゼリーはこれですね。過去に紹介したことあるので今回は省くんですけど、なんかプリン、まあ、ゼリーみたいな感じだね。パチパチが入ってて結構味は美味しいです。見た目も可愛くて、フライパンでね、目玉焼きをパチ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 やってるみたいな感じで楽しいです。あ、ちょっと帽子かぶろうとしてたんだけど忘れてた。今日はね、髪セットしてないので帽子かぶってお届けしますっていう感じで紹介していきたいと思います。じゃあ残すところは残り4つなんだけど、過去に食べたことあるこのアースグミもう一回紹介していきます。これ YouTube ショーツでね、あんまり美味しくないっていうコメントもあったんですけど、うわー待って、ベトベト、うわーうわ、ベトベトだ。ちょっと誰か潰しちゃったのかもしれないんですけど、袋の上からこんな感じになっちゃってます。割れちゃってる、いつから開いてんだろう。うわー、ちょっといただきます。あー、シロップが出てきちゃってるみたい。うーん、美味しい。このタイプの偽物の地球グミは本当美味しくて、この SSB のグミですね。うわー、もうベトベトだ。これはね、なんかサイダーの味ですごく美味しいです。普通に食べなじみのあるサイダーの味で、本物の地球グミより僕は大好き、美味しい。中のシロップは青色のシロップで、ちょっと甘い水飴みたいな感じかな。周りのグミが美味しいサイダー味です。では次、なんか今日全体的に青色だな。これね、なんかプニってして遊べるみたいなので、ちょっと最後のお楽しみに取っておきます。これもね、一回ゼリー作った時に食べたことあるんですけど、紹介します。ジントックギャラクシーグミ、かわいいね。多分これ水星、うわ言えるか、火星、うわどっちが土星でどっちが木星だろう。土星と木星です。味は確か全部一緒なはず。何味か書かれてないけど食べてみます。いただきます。微妙な割れ方しちゃった。こんな白いグミです。いただきます。うん、シロップはこれ茶色でコーラです。うん、コーラのグミ、そうだコーラグミ。うんうん、味としては美味しい。いやー美味しいね。うん、おにぎりグミもコーラだと思うんですけど、そんな感じ、味が美味しい。コーラ好きな人はぜひ。それでは次はこちらです。じゃじゃーん、スポーツフルーティーグミ。フルーティーグミ出た。もしかしたら僕の好きなやつ。え、待って、超可愛いんだけど。え、これやば、
え、待って、超かわいい。え、やばいやばいやばい。わ、かわいい。かわいいよね。めちゃめちゃかわいいじゃん。ね、ちっちゃいのかわいい。そう、ちっちゃいのかわいい。こんな感じでいろんなグミがあるんだけど、このね、こんなちっちゃいテニスボールのグミがあって超かわいい。この野球ボールグミもね、ちょっと小さめですね。ちゃんと実寸大をイメージされてんのかな。で、バレーボールにバスケットボール、サッカーボールにラグビーボール、形もね。で、フルーティーグミはもしかすると僕の好きなグミかもしれないので、ちょっと食べてみたいと思います。ちょっとじゃあ、フルーティーグミはもしかすると僕が一番好きなシリーズのグミのやつかもしんない。期待大。サッカーボールいただきます。硬いね。そうかも。ちょっとプルンとした感じのグミです。いただきます。うん、そうかも。シロップ入ってそうだけど見えないね。水飴は透明、グミ自体がね、ちょっとプルンってしてる感じ。うん、僕の好きなやつとほぼ一緒だと思う。ちょっと言い切れないけどね。あ、これ書いてあるね、味がこんな感じで。今食べたのがブルーベリーなの。そんな味しなかったな。ちょっとちっちゃいやつも食べてみたいので。うわー、テニスボールちょっとちっちゃいの、かわいいからちょっと取っとこう。間を取ってちょっと野球ボールいってみます。いただきます。あー、硬い。このサイズはいいね、珍しいよ。はい、あ、匂い的にライチかな、これ。ちっちゃ、かわいい。ライチだ。いただきます。中にシロップ入ってないんだね。なんかみずみずしい感じって言ってるじゃん、このグミ。ライチ食べて思ったけど、ライチに食感が似てるかも。ほぼライチ食べてるみたい。空洞はないね。シロップ入ってないけど美味しいから、グミがもうライチの味して。やっぱ僕が一番好きなのはフルーティーグミですね。美味しい。このトロンとした食感が最高です。それではラスト、こちら僕初めてです。じゃじゃーん、ジントックゼリーかな。超大玉ゼリー、ぶどう味だって。こういう玉をこう握ってブニューってできるみたい、風船みたいに。じゃあちょっと開けてみます。おお、なんだこれは。おお、風船だ。ほら、風船。ちょっと握ってみるよ。うわ、これ破裂したらどうすんの。はい、ねじれる風船みたいに。はい、こんな感じでバルーンアートのようにできます。ほら他になんか遊び方ある。握ってねじったり、あと跳ねるかな。いくよ。おー跳ねる。これバルーンアートみたい。でも割れるかもしれないから、あんまねじって遊ぶと怖いね。ほら、ちょっともう一個ねじる。ねじんの。うん、ほら見て、いくよ。お、風船みたい。そう、風船。こんな感じで風船になってる。え、これどうやって食べるかはちょっとわかんないけど、こう割って食べてみます。ブチューンって出てきそうで怖っ。ちょっと僕舌芝生なんだよね、あんま汚せない。あ、結構厚めの風船で。ダメだ、びくともしない。バルーンアートやってるから風船ちぎってみます。あ、無理だ、ゴムが硬い。これハサミですね。被害を最小限にカットします。では、これもう先っちょカットしたので離すよ。ちょっとコップの上ねじっちゃったりするからゼリー粉々になってると思うんだよね。ちょっといきます。 3,2,1。 わ、そんな、あれだね。こんな感じで、ブリブリブリって出てくる。あ、いい感じだ。そんな破裂しない。破裂するじゃん。なんかちょっと吸うと、ブルブルブルって自動で出たりする。ちょっと口の中でね、出すようにして食べた方がいいかも。後半あんま出なくなってきた。ちょっと汚くなっちゃった。はい、ごちそうさまでーす。ちょっとゼリー最初飛び散っちゃったので掃除します。っていう感じで、今回はウェルシア全国にある薬局でさやちゃんが見つけてくれたんですけど、海外お菓子、海外グミがたくさん売ってるので、まだ買ったことない
ないよって方はぜひウェルシア行ってみてください。おすすめは地球グミはやっぱ人気なので、偽物ですけどこれ本物より僕は味が好きなのでおすすめです。次はこのフルーツグミです。ちっちゃいグミがあったり、この形もねフットボールみたいなのあったりしてすごく可愛かったり、グミの食感がね僕大好きなので、プルンプルンな感じ、ライチのような感じ、美味しいのでぜひ食べてみてくださいって感じかな。最後に食べたこの風船のやつもすごく面白かったので、ぜひぜひ、普通の TikTok ゼリーより僕大好きなので、中身のゼリーはね結構似てます、 TikTok ゼリーと。ただ風船になってるっていうので、なんかねじって遊んだり、結構風船丈夫そうなので意外と大丈夫です。ただ一応お風呂場で遊んだりした方がいいと思います。よければ皆さんぜひ気になったのがあれば買ってみてください。みんなが好きなのもねぜひコメントで教えてください。この動画が面白いと思った方はぜひグッドボタン、チャンネル登録お願いします。バイバーイ。よいしょ、見てゼリーが、ほらで芝生にも落ちちゃってる。みんなこうならないようにお風呂場で遊びましょう。